どうも、ベタです。はい、本日は、集まれ動物の森やっていきたいと思います。そして今日はね、巷で噂のタランチュラ島にやってくることができました。まあ、こちらでね、タランチュラを大量獲得していきたいと思います。まずはじめに、タランチュラ島にやってくるのには、マイル旅行券が必要です。まあ、自分は5、6回目かな。それぐらいを、まあ、ループして、なんとかタランチュラ島にやってくることができました。まあ、ここでね、1匹、8000ベルで売れる。タランチュラを大量確保して、まあ、ベルを貯めていきたいと思います。で、必要なものは網のみです。まあ、しっかりと捕まえていきましょう。で、自分はね、一応タランチュラは自分の島で1匹マグレで捕まえてるんですよ。何も知らない時に捕まえてて、博物館に飾っております。うん。まあ、今日はね、どれだけ4匹湧くらしいんで、どれだけ危険か味わっていきたいと思います。まあ、初めはね、獲得難しいと思いますが、おっと、まあ、こんなの来るの全部のタランチュラの位置を把握しないと襲われる可能性があるらしいですね。で、まあ倒されても一応ここに戻るという設定ですので、まあ何回もね挑戦していって、何でねタランチュラをしっかりと獲得していきたいと思います。さあ、ここからはね、ちょっと長い動画となるかもしれませんが、うん、お付き合いの方よろしくお願いいたします。だいぶね、タランチュラを捕まえるようになってきました。現在、19匹捕まえてまいりました。で、もうね、スコップなど必要ないのかなと思いますので、この辺は捨てていきたいと思います。持ち帰りは、網が1個ありますので、29匹持ち帰ることができます。あと10匹、しっかりと捕まえていきたいと思います。まあ、とりあえずですね、もうゆっくり近づく。まあ、低速で近づくと、うん、威嚇してても、なんとか大丈夫なんです。ちょこちょこ歩きならば大丈夫です。自分的にはこういうやり方の方がいいのかな。ちょこちょこ歩きで行って、もし、ね、範囲に入った瞬間にもう網を下ろすと。まあ、威嚇してもね、止まってれば、威嚇やむので、それを待ってもいいのかな。まあ、自分はこういうやり方でちょこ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 動いてやっていく。うん。で、タランチュラの位置は把握してください。やっぱりね、2匹いるところに突っ込むと絶対やられてしまいます。なので、1匹単独でいるタランチュラを狙いましょう。そうじゃないと、ちょっとね、捕まえた瞬間にやられちゃいます。別のタランチュラにやられてしまいますので、まあ、1匹でね、威嚇してるタランチュラを狙っていくといいと思います。結構タランチュラね、この周りの湖に落ちるタランチュラ多いので、そしたら、右上ぐらいにまた湧いてきます。まあ、それを狙っていくといい。まあ、右上に、ね、4匹固まってると、ちょっともう 手足が出ないので、まあその辺はね、うまいことばらけてもらうことを待って捕まえていくといいのかな。まだね、ちょっとミスるときはありますが、だいぶ安定はしてきましたね。30分ぐらい格闘すれば慣れてきました。ぜひ皆さんもちょこちょこ歩きやってみてください。まあ襲われてるときになんかジャンプしてるときにね、網を下ろすと結構捕まえやすいよってアドバイスもらったんですけど、自分的にはやっぱりちょこちょこ歩いた方が全然いける感じがしてますので、自分はこのやり方でやっております。はい、こんな感じで、もうだいぶ慣れてきました。でも油断するとね、多分ね、倒されちゃうんですよね。いや、あと6匹かな、あと6匹捕まえていきたいと思います。どこにいる？そうなんですよね、草むらにいるとね、分かんないんですよ、この人が。うん、さあ、どこにか、あ、いた、左下にいますね。ちょこちょこ歩いてるとね、威嚇してでもね、襲ってこないんですよ。はい、OK、捕まえてました。あと5匹どこにいる？怖いんだよな。まあダメージはないんですけど、戻るだけなんでダメージないんですけど、なんか嫌じゃないですか。襲われると嫌なんで、まあ、とりあえず襲われないようにしていく。おいしい、ナイス、いいね、まあ、こんな感じで捕まえるといいと思います。
はい、やっと29匹になりました。なのでね、もう獅子島に変えたいと思います。長かった、そして怖かった。でもこれで大量のベルを獲得することができます。またね、行きたいと思います。はい、帰ってまいりました。29匹全部売却してみましょう。もうこの絵面見てるだけでちょっと気持ち悪いですね。いや、タランチュラってもうリアルに見たらもう気持ち悪いんで、もうこれだけでも絵だけでも気持ち悪いです。はい、29匹全部売却します。もう一応ね、1体はもともと博物館に入れてますので、自分は29匹全部売ってしまいます。で、計算しますと23万2000ベル。うわー、もう感想2個分。うん、もらえますね。売っちゃいます。もちろん売っちゃいます。はい、ありがとうございました。こちらこそありがとうございます。ベルを大量にゲットすることができました。また、まあ、ベルにね、困ることがあればタランチュラ島を回りたいと思います。まあ、タランチュラ島に行くのには、うん、先ほども言いましたが、マイル旅行券が必要です。2000マイル必要なので、マイルはしっかりと貯めておきましょうという形でございます。はい、まあ、本日は以上とさせていただきます。ご視聴ありがとうございました。こちらの動画が良かったなと思う方はグッドボタン、そしてチャンネル登録よろしくお願いいたします。ではまた次の動画でお会いいたしましょう。ベタでした。さよなら。